얘들아 이때 助かったね. 기획회사 뭐 언젠 되게 좋은한테. 야, 요크 와 가네. 心配いらねえって。 この手のもんは気合だ。エヴァは左右に2本か。なるほど。左右交互にレボを上下すりゃいいんだな。適正のスピードじゃ聞いた。これるまで10分ってとこだな。飛ばせ、しっかり浮かまってな。ね。方向キー上、あ、上、下、あ、上、この感じか。10分で、めんどくさい。ほんと、この感じ10分で。ひひひ、ちょい。上、方向キー上と四角ば、ひどい。じゃあ何か読みたい。まあ多分大丈夫。本手に入れたい。よし。じゃ読みましょう。開ける、開けない。本、これでいい、何でもいい。青互いは禁じられていますが、それはなかなかなくなりません。洗い直す。その計画は洗い直すべきです。洗い立てる。新聞はその政治家の過去を洗い立てました。洗いざらい。殺人の容疑者。これはひどいね。なんだ。洗いざらい。殺人の容疑者は殺人の容疑者は犯した罪を洗いざらい白状しました。アリの這い出る隙間もない。警察は首相官邸をアリの這い出る隙間も、あ、よっしゃ、飛び移るぜ。なんだ、せい、あ、まあ、セーブしようか。かなりひどかった、それ。じゃあ、正しいパッション、ページ。よし、この、なんというやつ、殺す。ブブレンブレン。ブブレンブレンブレン。人を食った。彼の人を食った態度にみんな怒りました。怒りました。人を見る目、見る目。彼には人を見る目がないので、いつも苦労しています。人当たり。彼は人当たりがとても穏やかです。人でなし。彼は人でなしで、欲しいものを手に入れるには 何事もためらいません。ためらいません。人ガキ。交通事故の現場にはすぐに人垣ができました。人一倍。
彼は人一倍食べます。そろそろ回復しようか。このレッドケルーラ。人質。新聞の一面に人質事件をの記事が出ていました。人目に余る。彼の人に余る。なんだそれ、チッか。彼の最近の振る舞いは人目に余ります。人目につく。彼女の服装はどこでも人目につきます。もう強いこの野郎。人目につく。彼女の服装はどこでも。バレだけね。4分余裕かな。よし、無視。人目につく。彼女の服装はどこでも人目につきます。人目をはばかる。彼は人目をはばかる商売をしているそうです。人目を盗んで、質屋へ行きました。人目を忍んで、彼女と人目を忍んで付き合っています。人並み外れた。何せ良いこのやつ。間に合うかな。残りは3分。大丈夫かな。そうだな、もし魔法使おう、もっと早く殺せるだろう。多分大丈夫。間に合ったか。これは最後か。貴様ら。さてと、おとなしくヒュージマテリオを渡しな。くっ。おお。じゃあ、これは最後ね。このやつ倒すと、大きいマテリオ手に入れる。いや、これだけ。この弱虫だけ。かわいそう。かわいそうなやつ。弱かった。このシッツァムにも買ってくれた、いい度胸だ。お前のことは忘れないぜ。そんな場合じゃねえぞ。加速はできたけど、どうやって止めるの？わかってら、やいのやいの騒ぐなって、このままじゃ聞いたこれるに突っ込んじまおう。さて、こう、ゴーに入れると加速なら。え、なんだ、両方のレバー同時に、ただ、なんだ、同時。上木、下木。やめたか、ダメじゃねえか、スピーカーが上がるよ。チ、反対、やかよ、見てみて、今度こそ。あ、そっちじゃない、こっちか。おいおい、うわ。失敗しちゃったか。くそ、タレ。
大丈夫か。よしよし。ん、キーアイテム、ヒュージメテリオ手に入れた。よし、ヒュージメテリオ手に入れた。チョコボ、勇気があるね。大したもんだよ。あんたたちためけたもんだぜ。入れるこれ。なんだどこ。ああこっち。なんでこっち。あんたたちだろう。神羅の列車をやめてくれたのは。また神羅の手で俺たちの生活がぶち壊せるところだったぜ。ガラクタだらけでもこの土地は俺たちの大切な故郷なんだよな。バレッツさんよ。当たり前じゃねえか。俺たちは廃校生、廃校生まれの、なんだ、炭鉱育ち。どんなに辛い時でもハートだけだ。石炭のように真っ赤に燃え続けてるんだ。メテオがなんだ天台、俺たちは炭鉱夫なんだぜ。長いネルを掘ってメテオから逃げ延びてやら。お、そうだ。おい坊主、神羅と戦おう。正義、正義の味方に渡すものがあるんだろう。井戸の中から拾い上げたんだ。きっとすごい石だ。だよ。ある手間のメテリオを手に入れた。よしよし。相当きつい戦いだったんだろう。体重傷だらけじゃねえか。宿屋の親父に言っておいたから、今日はタダで休んでいきな。そうか、タダか。ミティアなんだ。ミティリア。アルテマ、これ。力マイナス4。MP 足す。まあ、犬は魔力かな。封じるよりこのアルテマしようか。離脱なんだ。いいか、ダメか。MP ターボかな。MP を、なんだ、ホーブンに使い、組みにした MP を使う技をパワーアップ。MP を使う技をパワーアップ。そっか、隕石パワーアップできるか。隕石どこ？バレ持ってる。いや、シッド持ってる。なんでシッド？シッドは、シッドいらないかな。じゃあ、犬にあげる。これ属性してる。MP、ターボと隕石しようか。隕石どこ ?HP アップ。HP アップより MP アップしようか。犬に MP アップ。でも HP 弱い。敵の技入れないかな。 HP アップしよう。シードはこの属性かな。最後は敵の技かな。どっち、どうでもいいかな。職場要請、別に2つ入れない。これはレベル3一つ出るかな。
もしいらっしゃい、ご注意でダメ。またただください。まあ安いかな、59度。滑る。よう、世の中は今どうなってんだい。ゴールド操作が支援になるんだから遊ぶ気分じゃないってところなのか。幼稚園に行くか。ねえ、メテオって何？もう少し長生きしたかったのに、メテオが降ってくるとはな。お前年を取っただろう、どうでもいい。メテオって本当に落ちてくるのかしら。私まだ若いのに、誰かお嫁にもらって夫の形見なの。これをあげるから、メテオをなんとかしてちょうだい。よし、カタストロフィー。そっか。これもメテオか。メテリアか。カタストロフィー。武器。アイテム多いすぎる。何？曲がリミット技かとして覚える。そうか、技か。誰の技か。誰に習おうか。何でもいい、買ってちょうだい。たまに空を見上げると、メテオの野郎がやでっかい顔して俺を見つめてやがる。く、落ちるつもりなら早く落ちてこいってんだ。そしたら俺が蹴飛ばしてやるぜ。なんじゃ、列車に引かれるなよ。メテオが落ちてくるんじゃ、どこへ引っ越しても同じかしら。あんたらのおかげで命拾いしたよと言っても、あたしはもう長くないかね。そうだな、ババアだな。大きくなったら世界中の怒り石を集めに行くんだ。そうか。生きてりゃそのうちいいことがあるかもね。何かよ、話を聞く。左の道の行けばロープウェイ乗り場があるぜ。はい、わかった。あた貧乏人には関係ないらしい。顔何もないね。瀕死にならない、すべていらない。生き抜いていくにはこの店の武器が必要だぜ。多分ダメ、この武器の、多分ダメ。まあ、ヴィンセンよりいいだけど、多分ヴィンセンもっといいやつ持っていた。でも装備していない。ゴールドソースは今、支援中なんだ。ロープウェイは使えるけど、言っても無駄だと思うよ。そうか。しまっているか。まあでも誰かと話せるかな。外、入り口の外。あ、どうやって俺の直行と飛行機戻るかな。音楽ない、セーブポイントもない。すまないが、しばらくは営業を控えさせてもらおう。
こんな時でも経営を続けるどうかを考えているところ、考えるところだ。うるせえ、こっちだ、君たち。入りたい。ただで入りたい。別に何もない。そっか、何もない。まあ、この人と話したね。それは十分。このつまらない人と話した。うわ、花火。なんで花火？どうやって俺の飛行機に戻る？遠いかな。遠いすぎる飛行機。直行もない。めんどくさい。邪魔、お前邪魔。こっちより、上に行けるかな。そうだな、そっちは遠いすぎる。チョコボー。それしかないかな。上に行けるなら、そうだな、上に行かなきゃ。行けないならめんどくさい。こっちも遠いかな。あっちも遠い、そう。遠さそうか。ああ、覚えている。お前弱いかな。なぜ、爆発のやつね。ボン爆発。ああ、弱くなった。でも経験値もらえない。そうだな。遠いですね、チョコボ。ああ、しょうがない。こっちしかない。人目につく。彼女の服装はどこでも人目につきます。人目をはばかる。彼は人目をはばかる商売をしているそうです。覚えている。この人何を売っている？久しぶり、久しぶり。何か売っているね。おう、よくこのとこまで来たんだ。悪いけど何にも持っていない。そっか。前回は何が売っていた、だと思った。何言っている？仕事がねえんじゃ、お店頭さんに顔見せてきねえ、こうして穴ぐるぐるしてわけよ。まあ、役に立たない人。チョコボ。来るぞ、チョコボ。人目をはばかる。彼は人目をはばかる商売をしているそうです。人目を盗んで質屋へ行きました。人目を忍んで。人目を忍んで。彼女と人目を忍んで付き合っています。人並み外れた。彼は人並み外れた食欲を持っています。鶏。彼は人並み
外れた食欲を持っています。久しぶりのところ、営み優れた。彼は数学では営み優れた才能を持っています。人騒がせをする。先日は人騒がせをして誠に申し訳ありませんでした。ああそうだな、こっちも。こっちは何か、前回は行かない場所、行かなかった場所、こっち。なんで行かなかった？まだ行かないかな。人騒がせをする。先日は人騒がせをして誠に申し訳ありませんでした。人づてに彼が離婚したのを知りました。何もないかな。前回は何もなかった。人足を先に失礼します。人泡吹かせる。討論で彼に人泡吹かせました。そうだな、こっち。でも何もない。意味わからん場所。あ、こっち行けない。あ、わからない。意味ない場所。たくさん虫がある。これは虫か。人足を先に失礼します。人は吹かせる。討論で彼に人は吹かせました。人肌脱ぐ。彼が事業を始めるために人肌脱ぐ脱いであげました。人花咲かせる。彼は不動産への投機で。なんで何もない、こっち。嫉妬も何もない。そうだな、嫉妬も何もないから別に見る必要はない。そうだな、いらないかな。こっち入れないか。入れるだけど別に。まあいい。そろそろ直後の場所に戻った。人肌脱ぐ。彼が事業を始めるために人肌脱いであげました。人花咲かせる。彼は不動産への投機で人花咲かせました。次の目的地はどこかな。この大きいヒュージミテリア手に入れた。どこですか？他わからない。
そうだな、2つの目的地、コールドとコールドと何か、人を旗あげる。彼女はファッションの世界で人を旗あげるため、パリに行きました。人骨折る。チョコボー、そろそろチョコボーとは、あのクラス C じゃない C か。人骨折る。息子の就職のために友達が人骨折ってくれました。一息入れる。ここで一息入れましょうか。そうだな、私も一息入れ。そっか、休むより一息入れる。そっか、それはいいだろう。ちょっと一息入れます。ちょっと一息入れます。どうかな。一息。一息入れる。あ、チョコボー。ただいま。音楽変わった。あ、こっちも。でも、はい、こっち。なんだ、到着か。なんというこれ。どうやって入るこれ。これはなんだ。寒い場所。こっちはエリスの街か。セフロスのドームのや、痛い。なんだ今のは。すげえ、なんだ。勢いで惹かれたぜ。そっか、入れないこっち。入れないかな。そうだな、まずあのやつ手に入れたからちょっと相談しよう、この仲間たちに。ヒント、お次はなんだ。コンドルフォートだったか。コンドフォートどこ。リーダーさん、次はどう。コンドルフォートどこだ。地図欲しい。クラウドとティーファの分もおいら頑張るからね。エリスの分もね。戦闘以外で私に何かを期待するな。ねぎらいの言葉すら私は知らない。もっともあんたは他人の優しさにすがるような人間ではなさそうだが。ヒュージーマテリアはコレル・コントル・フォート。他にも、まだあったような気がしますけど、どこやったかな。やっぱり隊長がリーダーじゃなくてですね。わからない、どこ行く。地図ないね。まだ6、まだレベル6かな。人もうまた、あ、そうか、あの車、昔の車とあの壊れた船、これは壊れた船かな、これ。いや、これは別だな。そのあの壊れた飛行機、そしてあの車消えた。
どこ行く？コンドルフォート、どこだ？これは懐かしいところ。と、懐かしいところか。別に入る必要はないだろう。昔の場所。入れない。そっか。そうだな、このチョコボパワーアップ、パワーアップ、パワーアップ、パワーアップ。こっち入った。ああ、これはそっか、わからん。名前忘れた。でも、そうだな。今度フォートどこ？このチョコボパワーアップしようか。お前、こっち待って。まあいい。めんどくさい。別に今パワーアップ必要はないかな。こっち洞窟。こっち行ける。その後どうやって？もう迷子です。これはクラウドの街。クラウドの街見よう。クラウドに挨拶。元気クラウド。クラウド元気。クラウド元気か。おい。クラウド全然良くならないの。バカだな、私。クラウドに何をしてあげると思ってたんだろう。同じか。よし、俺、フージミッター。取ったクラウド。俺、ナンバー、ゼロです。ゼロです、クラウド。100億の鏡のかけら、小さな灯火、囚われた天使の歌声、ゼノギアス。これはヒントか。いやー、君たちが残念だが、友人の泣いたは、相変わらずだよ。諦めずに、貴重に。じゃあ、看護婦に回復。回復しろ。バッチリ。今度フォートどこ？坊主占い。坊主めんどくさい。チョコボパワーアップしようか。このチョコボ、クエ。どうやってパワーアップかな。まあ、スピードはいいね。もっとスピード上げたい。いらっしゃい。お、今お客さんが持っているチョコボは一杯だよ。文字を入れたらければまず逃がせない。うるさい。うまい。じゃあもう一個、なんという。もう一個の、ペンか。預かってくれ。はい、もう一枚。ありがとうございます。世話のほどで、ね。うるさい。これで、
カップルもできるか。いらっしゃい。餌あげるか。どんなチョコボ？これは俺のクラス C か。なんで一人だけ？今いないもうクラス C。チョコボ移動。二つね。あまりいい感じのチョコボじゃない。このチョコボをチョコボ入れるかい？ほうか。これは誰？チョコボ、チョコボ10、コンマか。いや。なんというコンマ、ドク10。チョコボドク10。いらっしゃい。俺の今外のチョコボどこ？ギ、いや、この、まあ、まあ、ギザル。オス、これはオス。これはメス、そっか。じゃあ、メス、恋メス。この二人は、なんだ？成功している。そして、卵を手に入れる。ああ、もう一人必要だ。この二人は、なんだ、セックス中に、私は他のチョコボ必要だ。よし、よし、成功しろ。ああ、そして私はもう一人の、もう一人のやつ。じゃあ、成功しよう。ミングル。カップリングしろ。子供を入れるチョコボを用意しておいてもらったらダメだよ。うるさい。なんだ。チョコボ、いいだ。あんまりめんどくさいね。なんでカップリングできない？メスというやつ。あ、とりあえずこのメス。強くなりましょう。このオスを解いて取りますメス。全部食えスピードアップスタミナアップ少し仲良くなった。全部あげるか。このメスデブになる。このデブ、このガラッカラッコ、はい、このクラックすべて食え。かしこさ、少し仲良くなった。それだけ。次。パンタルの野菜。すべて食え。スピード、スタミナ。かしこさ、そしてよくなった。そしてデブった。そうだな、まあこのエッセイらない全部あげる。これはスーパーチョコボになる。クラッシー、C ダメ、お前 B になれ。さっさと B になれ。かしこ仲良くなった。また C か。44分か。ああ、これは S あげると出かけるかな。ああ、一息入れる。そうだな。最後の S。ミメット。スピードアップ、仲良くした。よし、かなり強くなっただろう。横口にセーブ。じゃあ、餌を買おう。一番高い餌なんだ。
このミーメット、ミーメットは一番高い。だから一番いいはスカウト。このゴミなんだ。はい、ミーメット。どのくらい買えるか、買える43か。これはちょっと試しよう。どんなに強いになるかな、このチョコボ。すべて食え。すべての43。いいです。本当にデブになるね。あ、死んでいる。なんだ、なんだ。小さくなっているから。スピードアップ。それだけ。え？なんでスピードアップ？43でな、スピードアップだけ。まだ、クラッシー。なんで？え？ゴーなるダメか。ん？一つのスピードアップ43で。それはひどいだろ。うるさい。一番安いやつだ。一番安いやつ、このギザルの99。どうだ、99あげるとどうかな。一番安い。まあ、99の一番安い。かなり安いですね。1万くらい。悪くない。どんなくらい早く。まあ、いいなら、セーブしよう。ただの99だから。ダメなら、セーブしない。99の一番安いやつどうかな。スピードアップ、スタミナアップ、少しよくそう、二つか。まあ、メリッチよりいいね。スピードアップとスタミナでもね、どうかな。別にそんなに良くないだろう。じゃあ、まあ、これは悪くない。19か。そして食べるときどうかな。99ダメ。じゃあ1個どうかな。同じ一個ならどう？え？だから何の意味？一個ずつの方がいいでしょ？99あげる、別に。ひどいがこれ。なんで一つ以上あげるかな？別に一つずつ同じかな。いや、もっといい。99。まあ、どんなにスピードアップ上げているかどうか教えていない、これ。まあ、それでちょっと休みます。ちょっと一息入れる。